幼き私が夢見た明日、それは、それは、兄様が燃える、我ながら儚い人生だった。まずは山へと天を見よ、いや海もいいな。人とはこんなにも迷うものだったのですね。深いでしょう。ここで折れたら先はない。まぶたを閉じる。ほら、炎が燃え盛ります。あいつ、いたぶるように切って消える。お市様だけは、織田の血だけは絶やさせる。あの甘くて優しい暗闇の夢から、明智様、はあ、よかった。あなたならきっと兄様を救い出せる。お一度ですか。どうもご無事で何を。明智様、後ろ手に何を持っているの。あ、これは失礼。お別れをどうぞ。どうして。私がそうしたかったからです。あなたはそこからどうしますか、お一度。ぜひもなし。消えなさい、魔王。魔王だ、大豪天魔王だ。あれが魔王ね。ゲロウがそう言うんですか。辛ければ狂えばいい。そんなあなたが嫌でした。一味は好ましかった。あなたは強い一だから、朽ちてちぎれて、そして返して、一の兄様をその手に抱かせて。
ダメです。コウには役目がある。もう一人の私を見届けるという役目が。死にますか。一緒に兄様を呼ぼうね、蛇神様。汚らわしい。あなたは一刻も早く消えなさい。お怪我はありませんでしたか。安心しました。あなたは私が守ります。私が死を超えた快楽を知るその日まで。